たいという方ですね、稼ぐ力がないですと、まあ、海外移住ご希望の方なんですよね、この方、稼げるようになるにはどうすればいいでしょうか、稼げるようになりたいですということですね。副業で20万、まあ全然、僕の場合も Google AdSense のブログだけで、まあ30万円ぐらい行ったりしてますので、全然無理ではないんですし、コンサル生さんにもですね、バナー広告だけでこれぐらい行ってる方は全然いらっしゃるんですよね。ただやっぱり情報発信っていうその息を長くですね、さらに安定させてですね、ビジネスを展開するという形になると、情報発信 DRM、 まあ人を集めて、そこに価値観の共有を行って、まあ、もしくは相手からヒアリングをしてですね、それに合った、ご要望に合わせたですねサービスを提供するっていうこの DRM の流れですね、これを作ることがビジネスとして一番安定しますので、副業20万狙うのであればこういった形が一番いいのかなというふうに思っています。で、稼ぐ力の身に